ヒット、キャプテンで4番の小久保選手です。まさに4番の仕事でしたね。みんなのね、ちょっと声枯れてますね。みんなの諦めない気持ちがね、9回裏の攻撃につながって、いや本当絶対決めてやろうと思って、力んだ時は良くないんですけどね、今日は決まりました。2点差で9回の攻撃に入って、少しずつですね、雰囲気がソフトバンクの方にじわじわときましたね。そうですね、みんながつないでつないで、2点差はね、ワンチャンスですから、そういう点では明石の、先頭打者出塁というのが一番ポイントになりましたね。あのサヨナラヒットの打席、小久保選手の狙い、頭の中はどうだったんですか？オーティスが前の、ね、打者で同点にしてくれたんでね、もう負けはないという気持ちで、強気に初球から振っていこうと思って、いいところに飛んでくれましたね。気持ちいいです。今日のこの観衆の拍手が物語っていると思いますが、今日3打点、最初の打席でも、失礼、2回目の打席でもですね、1点差に追いつくソロホームランと3打点という4番にふさわしい働きだったと思うんですが。そうですね、まあみんなでやってますんでね、もう9月の最後1ヶ月の熱い戦いになってるんで、みんなが 目標を目指しているところは一つ、もうその思いを代表してグラウンドに立ってプレーしてますんでね、今日の勝ちは大きいと思います。まあ、小久保選手も1試合1試合が9月に入ってトーナメントだというふうにお話をされていますけれども、そういう意味では今日のゲーム、これで3連勝、ファイターズも今リードしているそうですが。そうですね、上はいますんで、追いかける身なんでね、チャレンジャー、強気、積極的、もうこういうの合言葉に残りの試合戦っていきます。最後にファンの皆様にキャプテンとして4番バッターとして一言いただけますか？遅くまで残ってくれてありがとうございました。明日も頑張ります。素晴らしい活躍でした。キャプテンの小久保選手でした。放送席どうぞ。